無造人人未明法薬千万語難遭遇我今見聞得十字願見如来真実義無造人人未明法薬千万語難遭遇我今見聞得十字願見如来真実義無造人人未明法薬千万語難遭遇我今見聞得十字願見如来真実義今日は聖母現像行事の、話の続きをしたいと思います。最近は、大体2ヶ月に1遍ぐらいこの話をしていると思います。最初の1回目はちょうど道仙さんが来た頃ですかね、というと4年前ぐらいから、まあ毎回参加しているのはおそらく私だけで、他で全部聞いた人はいないと思います。まあ、今日はまず少しだけお勧めて、それから、この増法現像行事全体の話だとか、他のそれと関連している話いろいろできればと思います。まず、2ヶ月前の2月の時には岩間波文庫では、358ページの3行目まで、ではなくて359ページの真ん中まで終わってたと思いますね。次は静かに思うべしというところです。359ページの真ん中です。静かに思うべし、聖母よに流布せざらんときは、神明を聖母のために放射せんことを願うとも思うべからず、聖母に会う今日の我らを願うべし、聖母に会うて神明を捨てざる我らを懺悔せん、はずべくはこの道理をはずべきなり。しかあれば、祖師の大恩を放射せんことは、一日の行事なり、自己の神明を顧みることなかれ。近寿よりも愚かなる恩内、惜しんで捨てざることなかれ。たとえ愛弱すとも、長年の友、なるべからず、悪他のごとくなるかも、頼みてとどまることなかれ、たとえとどまるとも、ついに優勢にあらず、昔仏僧の賢かりし、皆七宝戦士を投げ捨て、玉殿、首楼を速やかにすつ、テーラのごとく見る、憤怒のごとく見る。これら皆、古来の仏祖の古来の仏祖を放射しきたれる、知恩法恩の
義なり。病弱なお恩を忘れず、三風の寛欲放射あり。窮気なお恩を忘れず、余布の陰欲放射あり。悲しむべし、人面ながら、畜類よりも愚劣ならんことは。で、まずはここまで、読みたいと思います。I want to continue my talk on the Gyoji chapter. Usually I give this talk on the Gyoji chapter once every 2 months. Last time I talked about... Oops, now it disappeared here. On the... Maybe some of you are looking at the Nishijima translation in print. I'm looking at it on the internet. And on the internet it would have been on the left side, I see 138A. In the PDF, it's page 212. Anyway, the sentence I start today starts with, we should quietly consider that before the right Dharma has spread through the world. And as you might know, there's a second internet option, which would be the Shasta Abbey translation, and there it would be page 410, I think. Sorry, what was it, 130A or what? On the left side of the page, it's there's 138A. And it's kind of PDF. The PDF file has 436 pages, and it's page 212. It's a little above this 138A. So anyway, I'll start to read. We should quietly consider that before the right Dharma has spread throughout the world. Even if people want to abandon their body and life for the right Dharma, they cannot do so. They might dearly love to be in our place today, meeting with the right Dharma. If, having met the right Dharma, we fail to abandon body and life, we would have cause to be ashamed of ourselves. If we were ever ashamed of anything, we would have to be ashamed of this fact. So the way to repay the great kindness of the ancestral master is with one day's conduct and perseverance. Have no regard for your own body and life. Do not cling to love, which is more dumb than that of birds and beasts. Even if you feel love and attachment, it will not stay with you over long years. Do not remain content to rely upon family standing, which is equal to rubbish. Even if you remain content at this, you will ultimately not enjoy a quiet life. The Buddhist patriarchs of old were wise. They all abandoned the seven treasures and thousands of children. They speedily relinquished jeweled palaces and red-legged buildings, seeing them as equal to spit and tears, or seeing them as equal to filth and soil. This is the manner in which the Buddhist patriarchs of the past have always recognized the kindness and repaid the kindness of the Buddhist patriarchs of the past. Even the sick sparrow did not forget the favor it had received and was able to return the favor with the gift of the three rings of public office. Even the stricken turtle did not forget the favor it had received and was able to return the favor with the seal of the office of Yofu.
How sad it would be while having human faces to be more stupid than animals. First, I want to talk about this section.現代語訳に置き換えてみたいと思います。静かに振り返って考えるべきである。何を考えるべきかというと、もし世の中に消防、まあ、シャクソンから今日に伝わっている真実の教えが広まっていなければ、この消防のために命をかけることもできない、願ってもできない。ところが私たちは現にその消防に今日出会っている。そういう私たちがなかなか出会うことのできない消防に出会っているにもかかわらず、それに命を懸けてない。要するに自分の心を、この体を捨てる覚悟ができてないというのは最も恥ずかしいこと、懺悔すべきことであると。要するにはこの時代に生まれてこなければ実際に善の情報が伝わっている、この時代に生まれてなければひょっとしてこの道に出会いたくても出会うことはできなかった。別の時代に生まれたとしても命を捨てる覚悟があったとしてもこの道に出会えなかったから、自分の命をかけたくてもかけられなかった。でも現に私たちはこの道に出会っているのにそれに命をかけない、これは最も恥ずかしい。恥ずべくはこの道理を恥ずべきなり。何かを恥ずかしいと思ったならば何よりもこのことを恥ずかしいと思わなければいけない。しかあれば祖師の代用の放射線ことは一日の行事なり、今ここにこの道に出会ってこれは素晴らしい、なかなかないけれども現に自分はこの道に出会った、それに対する感謝を感じたとしたら、どうやって祖師方に報恩できる、どうやってこの感謝を表現すべきかというと、一日の行事である。今日という一日はとにかく修行する。この教え、自分がせっかくであったこの教えを実践する。これは放射の仕方であると。自己の心病を顧みることなかれ。そのためには、命惜しいと考えてはいけない。それこそ、まあ、命がけでやるべきである。近所よりも愚かなる女へ。惜しんで捨てざることなかれ。まあ、得度式の時にもよくこの恩内の話は出てくるけれども、おそらく道元禅師の時代においては特に親に対する愛、親の期待があるし、この親の老後もできれば見たい、親を心配させたくない。なぜならば親がいなければ自分がいなかったわけだし、この親に感謝したい。でもそれは、その辺の動物たちにも劣る。それ動物の動物ですらそういう自分の子孫に対する愛着を感じているけれども、それにも劣る女と道元禅師が、言っているわけです。近日よりも愚かなる女、自分の家族に対するそういう愛情は惜しんで捨てざることなかれ。なかなか
家族は捨てられないなというそういう思いがあってはいけない。たとえ愛着すというも、すとも、長年の友なるべからず、長年の友なるべからず。どんなに愛着したって、ずっと一緒にいられるわけがない。いつかは手放さないといけない。いつかは別れが来る。だから今すぐ手放せということだと思います。悪者のごとくなる家門、頼みてとどまることなかれ。長男が出家をすれば、その家が潰れるかもしれないと。道元禅師も、おそらくそういう思いがあったんでしょうし、その時代で、次男三男はともかく長男が出家してしまえば自分の家が潰れるんではないかと。で、釈尊もそうだった。釈尊は本来なら王子で王様になるはずだったけれども、出家したから釈迦族が潰れたと言われているわけです。そういう家門、家を、悪者のごとく、もう塵のようなゴミのようなものだと道元禅師は書くわけです。誰でも自分の家を自分の代では絶やしたくないけれども、そんな家などかもなる悪者のごとくなるかも、頼みてとどまることなかれ。何の、頼りにもならない。そこを自分の拠り所にするなということだと思います。たとえとどまるとも、ついに優勢にあらず。そこを自分のよりどころとしても、優勢というのは落ち着いて住める、本当の心の落ち着きの場所だという意味ですけれども、自分の家を守ろうとしてそこにとどまって、それを自分のよりどころとしても、それは自分の心の落ち着き場所にはなり得ない。ついに優勢にあらず。そこでは落ち着かない。昔、仏僧の賢かりし、みんな七宝戦士を投げ捨て。昔の仏僧はみんなそうなんだけれども、七宝というのは金とか銀とかいろんな財産、戦士、たくさんの子供たちとか家来だとか、そういうものを全部手放して玉殿主老を速やかにつつ、迷うことなく自分の宮殿も全部手放してしまった。まるでこれが唾のようなテーラのごとく見る、唾かのようにそれを軽く見てたわけです。憤怒のごとく見る、もうクソのようにそれを扱った。その辺の土のようにそれ以上の価値がないというような見方で、それを手放した。これらみんな古来の仏祖の放射式垂れる地温保温の儀なり。そういうふうにして過去の仏祖方に過去の仏祖方が放射したわけと。そういう形でこの道に出会えた、感謝を表現しているわけです。つまり昔の仏祖のように自分もする、これが仏祖に対する法恩の仕方。ここであえて道元禅師は自分の家も捨てて、親も捨てて、妻も捨てて、子供も捨てなさいというわけですけれども、あえてこの親に対する本当の法恩の仕方は何かというと、おそらく道元禅師に言わせればそれこそ出家して、仏祖の仲間入りをするという、ことでしょうけれども、あえて言うならば、親がしたように少なくとも財家
在家の生活をする覚悟があれば、親がしたように自分も子供を持つ。これも親に対する一つの奉仕の仕方。親が自分がしたように自分が親にはできないけれども、親が自分にしたように自分が子供にする。でここで道元禅師はその在家の話をするんではなくて、これから仏道に入ろうとする人の話をしている。いかにして仏祖型に法音できるかというと、自分も仏祖のように全てを投げ捨てればいいという、それが昔からの放射の義であると。四音、法音の義なり。で、ここでスズメと亀の話が出てきます。病気をしていたスズメ、病弱なお案を忘れず、三夫の官欲放射し。まあ、鶴の恩返しという話がありますけれども、昔の中国にはこのスズメと亀の恩返しのような話があるようです。水野八子さんが一番後ろの補充でその話を書いてますけれども、要するにある子供、少年が巣から落ちてたスズメを、拾ってで看病して、ようやくこのスズメが自分で飛べるようになった後に、夢の中に現れて、あなたの、まあ、ために今度は恩返しとして、3つの、重要なポストにつくように、ゆくゆくあなたに出世させてあげると、あなたの子孫のためにも。それをすると、まあ、実際にそうなったと、この人が後で出世をしたと。亀の場合も、亀を救った人は、後に重役について、そのための印鑑を掘ったんですが、その印鑑を掘ったらどういうわけか、亀の姿がそこに現れてたと。で何回掘り直しても、印鑑には亀が見える。でようやく、あ、自分はこのポストについたのはこの亀のおかげだということに気づいて、そのままにしておいたという逸話があるらしいです。これは要するにこの、病弱と窮気の話です。確かに首相儀の中にもこの話が出てきます、引用されています。ところが私たちはなかなか、物騒に保温しようという気持ちがないので、悲しむべし人面ながら畜類よりも愚劣ならん言葉と道元禅師がここで書いているわけです。祖師のおかげで今この道に出会っているのに、祖師がそうしたように自分の命をかけて身をも心も投げ捨てる、なかなかそういう覚悟が出てこない、つまり仏祖型には法音してない、なんと悲しいことなんだろうと。そういう話で、ここの部分が終わってます。で、まあ、この行事全体についてちょっと話をしようと思いますけれども、今日の話は、行事の中の上と下があるんですけれども、下の最初のところに、ダルマさんについての、部分があります。これは行事の巻の中で最も長いところです。で、今日の話は、ダルマさんの話は出てこないんですけど、ダルマさんのセクションの一番最後のところ、もう少ししたら、二祖絵画の話が出てきますけれども、行事の、最初のところ、その時は今のメンバーの中で道仙さん、絵光さんだけだったかもしれないんですが、最初のところにまずお釈迦様の話があって、マカカショウの話があって、
インドの祖師方がそんなにたくさんは出てこないんですけれども、いくつかあっていきなり中国の話になるんですけれども、ダルマさんの話はそこになかったような気がしますね、上の方では。で、中国の、たくさんの祖師方の話は出てきますけれども、下ではダルマさんがようやく登場します。そしてシャクソンよりも長い。なぜあれだけに下で道元禅師がダルマさんの話をするかというと、まあ、学者さんが言うには、おそらく道元禅師はもともとこの下の方、下のところから書き出したではないかと言われるんですね。行事の巻は最初は下だけだったんです。ここから入ったんですね。で、何を思ったかわからないんですけれども、後になって上を書いたんですね。上の始めに、まあ、重要な話があるんですけど、仏祖の大路、仏祖型の大いなる悟りですね。仏祖の大路、必ず無常の行事あり。この大道というアノクタラ三脈三菩提のことですね。この大いなる悟りは必ず無常の行事、まあ実践があるんです。で、道観という有名な言葉が出てきますけれども、これが輪っかのように観の形をして断絶せず途切れることがない、大道を指しているのか行事を指しているかわからないけれども、まあ後でわかるように両方を指しているわけですね。この大いなる悟りとその実践は輪っかのようにできてて途切れることはない。発心修行菩提涅槃しばらくの倹約あらず、発心という最初の志、まあ発心の定義については学童用人衆では無常を感ずると言われているし、天祖教訓では万たすき、たすきを持って袖をめくり上げることこそ発心だと言われてますし、また起心老心大心という言葉でも表されてます。十二漢本では地味徳道千度太という言葉で表されているけれども、まあ、いくつかの定義があるんですけれども、この志、ここがまず出発点、それは随文記でも繰り返し説かれているんですね。発心から出発して修行をせねばという思いが出てくるわけです。シャクソンが説いた教えとその実践は他人事ではなく、この私がしなければいけないという気づきが発心で、修行が実際にその実践ですね。菩提というのは悟りのことです。修行をして気づく、気づきがある。で、涅槃というのは、まあ、ニルバーナ、涅槃、心の平穏、ブッダになること、仏の境地である。で、表面的な読み方をすると、最初は志を立てて、その後は修行をしてしばらく続けると、最初の気づきがあって、やがって完全な涅槃を得ると、そういう順番になるんですけれども、道元禅師は同感して断絶せずというわけですから、これが輪っかの形をして途切れることはない、倹約あらずということがあるわけですから、発心と修行と菩提と涅槃の間には隙間がないということですね。行事同感なり、この実践が丸い輪っかのような形を成している。ここが星ならば修行、
菩提、涅槃。そして涅槃がそもそもなければ発心をすることもなかった。今発心して修行しても菩提と涅槃がまだ遠いというわけじゃなくて、涅槃がなければ発心したはずがない。私たちが発心して修行している、現に発心して修行しているというのは菩提と涅槃の証明であるという、まあそういう意味だと思うんですね。このゆえにですから、自らの合意にあらず、脅威にあらず、他の脅威にあらず、不増善なの行事なら。だから自分が頑張って修行して、自力で頑張って修行して、いつか悟るわけでもなければ、人に無理やり修行させられて、いやいやながら先輩にしごかれて、師匠に尻を叩かれながら他の脅威によって修行するわけではなくて、不増善なの行事なり、不増善な、この不増善なというのは、要するに実践と悟りが一つである。つまり涅槃と悟りの力によって修行させてもらっている。仏になるために修行するのではなく、仏だから修行がそもそもできる。で、まあ一生さんに言わしたら、それは、要するに自らとおのずからの違いで、自らするのではなく、おのずから座禅が行われる。私が座禅をするのではなく、座禅が座禅をするという、その関係がここで、脅威ではない、私の脅威でもなければ他の脅威ではないという。言ってみれば、私のを超えた力がそこで働いている。発信した時点で、まあ、安泰寺に来た時点、みんなここに来ている人は、今ここに来ている人は、ほとんどというか、16人中16人は自分の意思で来ていると思う。自分の意思で来ているつもりなんだけれども、そこには自分の意思を超えた何かが働いている。それこそ菩提と涅槃であって、それがなければそもそも安泰寺に行こう、安泰寺で何にもならん座禅をしようという思いは出てこなかった。まあそういうところから、この行事の末期が始まっているわけです。この道家の話は、まあ聖宝現像の中でも有名な話です。弁道話で言えば、聖宝の主という話がつながっているんです。私がたちが今から修行して、いずれかは聖、という悟りを得るのではなくて、そもそも聖宝の上、みんな悟りの中にいながら、その悟りの中にいながら修行させてもらっている。ところが、まあそれは弁道場の話ですけれども、実際にやらなければ現れてこないし、自分で実証しなければ自分のものにもならない。理屈ではもうすでにその中にいる、自分はもう水の中にいるわけだけれども、気づかなければ、それが自分の喉の渇きの解決にはならない。そういう大事な話が行事の一番最初に出てきます。で、今日のところは、まあ、ダルマさんの最後の方に出てきます。とにかくダルマさんが命を懸けてたこの仏法に、私たちが命を懸けないでどうするんだという話が出てきます。このダルマさんのところで今まで何回も話した
ことではあるんですが、一番ここで道元禅師が気合を入れてこの行事の巻を書いている、そういうまあ感じを受けるんですね。いかにダルマさんが苦労して3年間寒いのを我慢してインドから中国に渡った。で本来ならこのダルマさんも王子であったらしい、まあ三男だったらしいけれども、本当は王家のインドの王家のお生まれだったけれども、その王子であったダルマさんが、インドを出て誰もこのダルマさんのことを知らない中国に渡った。最初は領の武帝に相手にされたけれども、話が通じない、で道元禅師が言うには、ダルマさん以前には何人も仏僧が、まあ、仏教僧がインドから中国に来たけれども、まだ仏法が伝わってなかった。彼らは経典こそは伝えているけれども、正法本当の教えはまだダルマさん以前には伝わらなかった。ダルマさんはそれを伝えたけれども、誰もそれに気づかない、領の武帝も気づかないし、他の都の周りの仏教僧も気づかない。気づいたとしても逆にダルマさんをまあいじめているというか、毒殺しようという人まで出てくる。ダルマさんはまあインドに帰ってもよかったんでしょうけれども、あえて少林の山に入って9年間面壁して、ようやく最初の弟子ができたわけです。でこの少林寺ではおそらくまあ楽な生活ではなかったんだろうという話を道元禅師がするわけです。他の仏僧のところでも、その人がいかに悟りを開いてその後どんな説法をしたという話はほとんど出てこなくて、むしろどんなに生活が貧しかったと、どんなに、まあ、まずいものを食べてたという話はむしろ強調されているんです。ダルマさんの場合も、少林寺では誰もダルマさんはそもそも何者なのかみんな気づかないし、彼に叱るべき対応はできなかったけれども、ダルマさんは一向にそれを気にしなかった。それでも山に入って都を離れて山に入って9年間じっと面壁して、ようやく一人弟子ができた。でどうしてあれだけここのところダルマさんのところに道元禅師が気合を入れているかというと、おそらくそこで道元禅師がダルマさんを自分に引きつけて、書かれたのは確かに1242年ですから、永平寺に移る前、高照寺で書かれた最後の巻の一つですけれども、まだ高照寺に都の近くに道元禅師がいるわけですけれども、もう都では自分の話が通用しないということに気づいた。10年以上京都ではやったけれども、思ったような反応はない。で、まあ、パトロンの波多野さんから、福井で永平寺を建てようという話が出たんでしょうけれども、おそらく周りの人たち、他のサポーターも行ったんでしょうし、弟子たちも行ったんでしょうし、いろいろ議論があったと思うんですね。いや、そんな山中で座禅しても日本を変えることはできないし、日本仏教で革命を起こすことはできないだろう、そんなことよりも都であとしばらくやってて、天台宗の圧力はあったんだろうし、いろいろあったんだろうけれども、もう少し頑張ろう、ここ都だから、
日本の中心で、やってみようじゃないかと。他の宗派との違いはあるかもしれないけれども、そこではもう仲良く、やろうじゃないかという思いもあったんだろう。あの福井県の厳しい冬に耐えられるかどうかもわからないし、道元禅師もそんなに体が丈夫ではなかったんだろうし、食えるものがあるかどうかもよくわからない、うん、道元禅師自身もおそらくそう思ってたんだろう。で、道元禅師はまあいいところの丸のお坊ちゃんだった。せっかく中国まで行ったけれども帰ってきたら、あまり評価されない。建仁寺に戻ったけれども建仁寺の次の道場になってくれという話も出てこないし、ところが道元禅師の中では自分が初めて日本に勝負を伝えているわけです。自分より先には最澄さんも空海さんも伝えているんだけれども、それは経典を伝えただけで、シカンタザという釈尊の実践を今まで誰も伝えてこなかった。 まさにダルマさんのように、それまでは経典は中国に伝わったけれども、ただ座るという実践は誰も紹介することがなかった。ところが誰もそれに気づかない。道元禅師が中国から空襲にして手ぶらで帰ってきたという時は、手ぶらと、新しい経典はないの、仏像は持ってきてないのみたいな感じで、どうも感謝されることもなく評価されることもない。道元禅師が帰ってきてしばらくして京都に、まあ建仁寺は最初の禅寺と言われるけれども、次に東福寺が建つ、大きな寺が建つんだけれども、そこも道元禅師が呼ばれるのではなく、エニベネンという道元禅師より後に中国に伝わった人がそのポストにたどり着く。これもあのダルマさんのところで、これは2月の時に話したけど、でも道元禅師がしつこいほど、なぜダルマさんがインドから中国に来た後に、いまだ中国から、まあ、三蔵の現状のように、ダルマさんがもう座禅を伝えたのになぜ三蔵の現状のようにまだ中国からインドに渡る人がいたんだろう。そんな無駄なことをしなくてもよかった。ダルマさんで伝わっているわけですから、そんな無駄な骨折りをしてどうするんだと。これもひょっとして道元禅師がせっかく士官達を伝えたのに、なんでまだ臨済宗の連中が自分より後に伝わって、で京都に帰ったら彼らこそ評価されて、東福寺のような天龍寺のような大きなお寺を与えられて、自分に注目するのは、まあかろうじてあのダルマ宗の変な連中、まあ高円寺をはじめ、おそらく当時の日本では変な信仰宗教みたいに見られたダルマ宗の人たちだけが道元禅師のもとに来たと。で、まあ道元禅師の中ではダルマさんもひょっとしてそうであったと。インドから辛い思いをして中国に渡ったけれども評価されることなかった。それでへこまないで山に入った。ようやく一人の後継ぎができた、私もそうしようと。まあここで非常に気合が入っているんですね。おそらく道元禅師の中には、自分こそダルマさん、ダルマさんも同じような辛い思いをしたはず、おそらくダルマさんもこのままインドに帰った方がマシじゃないかと思ってたはず、あるいはまあ都でとどまってみんなと仲良く、
しようと、そういう疑問も湧いたかもしれないけれども、そこは一切主上のために今は山に入る時期だと、9年間面壁をする時期なんだと。ダルマさんがそう思ったならば自分もそうしようと、それこそ仏祖に対する法恩の義、それをしないでどうするんだと。で、まあ今日はたくさんここに本を持ってきたわけですが、私は最近毎回毎回この話を動画に撮って YouTube にアップしますけれども、2ヶ月前の行事の話にはこの南直斎さんの超越と実在という本を読んでますかというコメントがあったんですね。で、実はこの本を読んで YouTube でも、紹介してます、今日これを探して、図書室の係のエコさんにこの本をどこに置いたんだとなんか聞いて、二人で南直斎さんのコーナーで探して出てこない出てこない、結局私の本棚にまたあったんですね。まあ、この後、エコさんに図書室に入れてもらいますけれども、これはあの今年出てきた、本で、諸法眼蔵行事とは特に関係はないんですけど、道元禅師と、まあ、仏教全体の話が出てくるんですね。でこれはまあ YouTube の紹介でも言ったことではありますが、これを読んで、私は大して面白くなかった。なぜ面白くなかったかというと、30年前流行ってた、日本で流行ってた批判仏教の途中までは批判仏教の焼き直しのようなものであると、最後のところではそれよりむしろ広幸也さんのような話で終わってしまう。で、こんなことを言ったら別の人は、じゃああなたの批判仏教の評価はこの本に対する評価と同じですかと聞かれたんですが、そうではないですね。私は別に批判仏教が悪いとは思ってませんし、広幸也さんの本も悪いとは思ってない。ただ、まあ、この本にはあまりそういう意味ではオリジナリティがないと思って面白くないと言っただけですね。ですから皆さんの中に批判仏教を知らないという人もいるかもしれませんが、図書室に たくさんあります。多分図書室の中で一番古いのはこの本学思想批判という、袴屋さんの本です。これは1989年、出てます。29年前出た本で、この本学思想とは何かというと、天台宗の中心的な教えです。私たちはみんな悟っているんだと。本学というのは要するにもともと悟っている。みんなもう悟っているんだと。だから修行してもしなくても仏なんだと。で、道元禅師はこの教えに対して疑問を持ってこそ延暦寺を降りて中国に渡った。で、中国では座ってこそ仏であって、仏だからこそ座らなければいけない。仏であるということと座るということ、まあ座るだけじゃなくて実践、これが表裏一体の関係にあって決して切り離すことができない。そこがまあ道元禅師の気づきであった。それがまあ本学思想批判に現れているんです。ですからこの本の中では、天台宗は本当の仏教ではない。なぜかというと、お釈迦様だって私たちは何をしようが仏だということは決して言ってないです。まあ、お釈迦様であれば八正道を実践する、
八正道を実践してこそ苦しみからの解脱が得られる。道元禅師の場合は座禅の中心とした一日の24時間の実践があってこそ仏性が現れるわけです。特にこの袴屋さんが評価しているのは十二貫本、要するに一番最後の道元禅師です。正法現存の中の一番最後の書かれた十二の巻です。これは私もそうですけれども、多くの人が読んでてあまり面白くない巻です。まあ最後の八大人格はよく読まれて、これは分かりやすいけれども、この八大人格もほとんどがお経のコピペですね。道元禅師の言葉は少ない。出家苦毒だことだとか、傑作苦毒だとか、いろいろありますけれども、三次の業だとか新人因果もそうだけれども、お経からの引用も多いんだし、まあ出家主義と言われる、要するにお坊さんでなければ修行はできない。若い道元禅師は在家でも誰でも出家でも誰でも仏の実践はできると言ったのに、十二貫本ではなんかすごく狭い、視野が狭くなっちゃっている。お坊さんでなければできない、在家のままでは仏になれない。その視野の狭さがちょっと気になる人が多いと思います。でどちらかといえばやや二元論的なスタンスに変わっているんですね。普通は禅は二元論じゃない、だからそもそも出家と在家の区別もない、悟りと迷いの区別もない、そういう全ての区別を乗り越えるというのは禅のはずなのに、十二貫本が正法現存の中でも一番二元論の匂いがする。それこそ在家じゃなくて出家でなくちゃいけないという部分もそうです。お壺大神で言えば75巻本でもお壺大神という巻があるんですけれども、それを区別するためにお壺上神と普通は言われるんです。このお壺上神はもろ、まあ、一元論というか、私たちが菩提心を起こしても起こさなくても、起こすというよりもそれはいつも起きている、風が吹くようにいつも菩提心が起きている。この菩提心というのは宇宙いっぱいにある、まあ内山老子に言わせれば天地いっぱいの命のようなものなんだというようなことが書いてあるんですけれども、十二貫本の発菩提心では心には三種類あって、一つは、まあ、宇宙いっぱいの静止のようなもの、もう一つは生き物がみんな共有している、まあ、生命力、もう一つは人間の考える心で、発菩提心ではなんと道元禅師はこの人間の考える心でなければ菩提心を越すことはできないと書いてるんです。普通は、まあ、内山老子も頭の手放しというわけですけれども、一番禅にいらないものは人間のこの考える心なんだと、こいつこそ邪魔だと。でも発菩提心の一番最初にはこの頭でなければ発菩提心ということは起こらない。発菩提心とは何かというと、さっき言った地味ところ先導他、私よりも私が渡る以前に人を渡したいという、まあ素晴らしいお心なんですけれども、考えてみたら禅は自他一如を説いているはず、自他一如のはずなのに、なんで私より先に人を優先させなくちゃいけない、この思いも二元論的
若い道元禅師であれば、むしろ自体は一つだから、自分の信心脱落はそのまま人の信心脱落でもある。自分が救われればそのまま人も救われる。でも晩年の道元禅師は自分が救われなくてもいいんだから、まず人を救いなさいという、全然違う話をするわけです。で、まあ袴屋さんはこの十二漢方の特に評価するわけですね。このどちらかといえば二元論的な、決して一元論ではない。他にもいろいろあります。批判仏教といえば袴屋さんと、もう一つ松本四郎さんという、この二人は、お二人とも駒沢大学で教えてた学者さんですが、縁起と空という本、これも昭和で言えば62年29年前の本です。これは、1990年だったと思います。批判仏教、この中にはいろんな話が出てきますけれども、哲学者の西田喜太郎とか京都学派の批判とか、和の反仏教性という面白い動画があるんです。和というのはおそらく聖徳太子が一番大事とされてた和、これは反仏教的であるという、ちょっと面白い話。普通一番最初に日本に仏教を紹介したのは聖徳太子とされているんですけれども、その証明として、まあ日本では和の精神が大事とされている、仏教でも和の精神が大事だと。で、そう、袴屋さんは逆に和の精神こそ反仏教的であると、アンチ仏教なんだというわけです。つまり沢木老子もよく使っている、自分が是だと思ったことは人から見たら非であって、自分からして非というものが人から見たら是だかもしれない、自分はこれが正しいと思うけれども相手は間違っているというかもしれないし、自分は間違っていると思っても相手からしたら正しいかもしれない、結局どっちが正しくてどっちが間違っているかわからない、だから仲良くして、まあマジョリティに従おうじゃないかと、まあ仲良くやろうじゃないかという十七条憲法の第十というところがあるんですけど、どうせみんな凡夫なんだから、俺は仏なんだと、俺は悟っているんだと自身を持って言える人は一人もいないはず。で、これを、この精神を反仏教的というわけです。なぜかというと、この精神は、和の精神は、権力者にとってはすごく都合がいい。要するにマジョリティに従いなさいというのは体制に合わせなさいということですから、俺たちを批判するなという、現状を問うなということですね。彼らにしたら、彼に言わせれば、批判するこそ、批判的精神こそ仏教的な精神です。他にもたくさんあります。道元と仏教とか、この十二漢本聖母現像にはいろんな学者さんが書いてますけれども、袴山さんとか松本四郎さんも書いてます。これも松本四郎さん、禅思想の違反的謙虚、ここでは中国の如来像思想とかいろんな、ルーツ、中国のルーツも批判的に検討されてます。で、これらの本は、まあ、安泰寺の図書室にありますし、みんな、私がちょうど安泰寺に来た頃、平成2年、すごく盛んに読まれて議論されてたんですね、こういう場でも。これを読むと、まあ難しい本ではあるんですけれども、まあ面白い。特に自分が批判する側に立ってみると、
これほど面白い読み物はなかなかないです。それまで権威とされたものはもうとことんと、批判されているわけです。天台宗もそうですし、中国の禅もそうですし、インドの大乗仏教のところ、まあ、それまで偉いとされてた由意識の、思想もそうですし、道元禅師ですら、若い時はまだ曖昧だったと、晩年になってようやく本当の仏教が現れ始めたと。大体曹洞宗としては道元禅師は中国から帰ってきて亡くなるまでは一貫してちゃんと正法眼蔵を説き続けたとなっているんですけれども、批判仏教に言わせれば十二貫ものはいいんだけれども、若い時はちょっと怪しい、まだ天台の本格思想が入っているという。で、まあ、今回の超越と実存、この本も、大乗仏教から、日本の鎌倉仏教は大体は仏教じゃないというような話が書いてある。そこはもう批判仏教の、まあ、私に言わせたら焼き直し。なぜ仏教じゃないかというと、の超越性が入っちゃっている。超越とは何かというと、まあ、俗に言うと見えない力的なもの。お釈迦様は一言も言ってない。昔のパリ協定の中にはそういう見えない力とかは何も出てこないけれども、例えば般若心経の色即是空、空即是色の空は、すべてのものの海の親のような空の働きがあるわけです。禅で言われる無もそうです。何もないんではなく、うと無を超えた無の力があるわけです。どういうものかというと、まあ、身近な例で言えば内山老子の天地いっぱいの命のような働きを空とか無がするわけです。この天地いっぱいの命こそ、批判仏教の人たちに言わせたら怪しい。そんなことをお釈迦様は一つも言ってない。これでいえば、要するにこれが超越、私を超えた命、おのおのを超えた聖徳太子でいえば和、由意識でいえば今のこの私の底にある、そこから突き上げている荒屋敷というような宇宙いっぱいの意識、みんなが共有している荒屋敷のようなもの、これも怪しい。法華経で言えば歴史上のお釈迦様の裏に永遠の仏、父のような、まるでキリスト教の神様のような如来が現れるわけですけれども、この如来もおそらく怪しい。仏性で言っても私たちもみんな共有している、どこかに持っている清らかな仏性、これをみんな持っている。これも批判仏教に言わせたら仏教じゃないんだと。ですからおそらく道元禅師の言う身をも心も放ち忘れて仏の家に投げ入れて仏の肩より行われる、この力も仏教じゃない、批判仏教に言わせたら、これも怪しい。座禅師に出てくる必死量に垂れあり、必死量座禅していればその必死量という心の働きの中に垂れという何者かわからない、名前もないんだけれども、私を超えた力が働いて垂れ割りを本人する、この私を超えた何者かが私を支えてくれている、これもおそらく批判仏教においては仏教じゃないということになってしまうんじゃないかと思います。でもそれを全部道元禅師から取り除いてしまったらあまり残らない。
あまり残らない気がするんですね。ですから批判仏教を読むと、まあ権威を権威が次々と批判されてとことんと、やられるのは気持ちいいんだけれども、結局何が残るかというと何も残らない。でこのこれらの本を読んでても、書き方というか議論の仕方というか、まあ学者の自我の塊みたいなものが見え見えですね。あいつがあんなこと書いてるけれども全然分かってないとか、まあ、いろんな論文が書いてあるけれども、みんなそれぞれ面白いな題名、例えばこの発無上心と発母大心についての論文があるけれども、その最初の3分の1は全く関係のない余談、誰々がこんな書いたけれども自分は違う、でこいつも全然分かってない、こいつも分かってない、分かってないのになぜかこの間の宗務中の宗法に一番最初に載った、なんで俺の文章が載らないんだみたいな、で一番最後にちらっと発無上心と発無大心は違うんだで終わってしまう。結局まあ批判のための批判になってしまう。でそれをまあ私に言わしたら、違反のための批判だからつまらないのもある、それは一つ。もう一つは最後にもう道元禅師まで全部批判してしまったら、十二漢本も含めてこれは仏教じゃないと言って、お釈迦様の言葉をパリ経典で読んでても、おそらくよくよく見ているとなんか超越的な匂いのするものが出てくると思う。つまりこれでいけば最終的には道元禅師はもちろん釈尊まで否定しなきゃいけないということになると思いますね。でそうなったらどれを取るか、批判している自分を取るか、不完全な現にある祖師方の方を取るかとなると、もうそれこそ臨済のように仏を殺して祖師を殺して自分だけを残すというんだったらそれはかっこいいけれども、それは決して仏教じゃないはず。自分の自我だけが最後に残っていれば、仏を殺して祖師を殺して自分自身を殺さないとそれは仏教ではない。だから私は最終的には決して道元禅師は神様ではない、沢木老師とか内山老師も神様じゃないんだけれども、そこに超越的なものが現れる。例えば鉄チッパの命という言葉、使えなくても済むんだったらそれに越したことはないけれども、あの道元禅師の仏の肩よりという表現をどうしても使いたくなる時はある。それがピンとくる時は少なくとも私の場合はある。だからそれがあるから仏じゃ仏教じゃないというのは、まあ私は言えないんじゃないので、現に南直哉さんは道元禅師はいいんだと、晩年だけの道元禅師ではなくて、ここでは道元南直哉さんは若い道元はダメ、晩年はいいというような分け方はしない、そして親鸞さんもいいんだという、これはまあ、内山老師もそうだし多くの人は親鸞さんを高く評価している。でまあ分かりやすい本では広幸也さん、図書室にたくさんあると思うけれども、この広幸也さんはどこの本だったか忘れたんですけれども、
ある本ではインドで始まった仏教を日本で完成させたのは親鸞さんと道元さんという2人だったという、まあ結構すごいことを言うわけです。要するに受け取り方によってお釈迦様はまだ完成させてなかったということになっちゃうんですね。お釈迦様の時代にまだ完成してなかったものを日本の鎌倉時代で、道元禅師と親鸞聖人が完成させたというわけです。まあ、南直斎さんは釈尊ももちろん正しい、道元禅師と親鸞さんも正しい、そして自分は問題、同じ問題意識でやってるんだというような言い方をするわけです。私からしたら、私もまた道元禅師も親鸞聖人も高く評価する。だけれどもそれだったら、それまでの批判仏教をそのまま使っていいのかと、むしろ批判仏教を批判した上でないと、そういうことは言えないじゃないか。批判仏教とこの広幸也さん的な論理は、すごく整合性が悪い。でもまあ、直斎さんの本を読んでいると、なんか挿し木のように、批判仏教の上に広幸也を接ぎ木のように植え付けようとしている。それはどうかなと思ったわけです。まあこの聖宝元祖行事に話を戻すと、聖宝元祖行事はどうかというと、修行の具体的な、例えば夏の寒さだとか、なかなか食えない、着るものもないというところを、そういう側面を強調している意味では、行事の巻は超越的な話は少ないというのは事実ですけれども、一番最初に出てくるこの道観というのも、これもまさに私からしたら超越的な、菩提があって涅槃があって初めて発心して修行しているんだという、要するにこれも見えない力と言わないんだけれども、私を超えたものがあってこそ今の発心と修行があるわけですから、この行事も実存の他に超越が出てくると思いますね。でそれで私はまあ別に構わないじゃないかと思うんです。内山老子の天地いっぱいの命、それはどこにあるんだと見せてくれ、そんなものはないじゃないの、釈尊だって説いてないじゃないのって言われればそうなんだけれども、そういう言葉を使わないと説明できない何かが座禅中に感じられたり、作務中に感じられたりあるのも事実だと思うんですね。ですから、私は批判仏教は特に30年前最初に出た時はすごく新鮮で面白かったし、今でも読む価値はあると思うけれども、結局あれは何になったかというと、悪く言えば学者たちの自己満足で終わってしまった感じがします。ですから批判仏教は興味があればぜひ冬の間にでも一回読んでもらって、でもそれをまたこちらが批判しないと全く意味のないことになってしまうんですね。それとまあ少し関連があるんですが、私が最近読んでいる私の先輩が4月の初め私が留守の時に置いた「禅と言う名の日本丸」という本があるんです。山田昌司さん、
もう15年ほど前に出た本ですけれども、外国で書かれた禅の本は本当は、まあ、デタラメがほとんどなのに、デタラメであるということに多くの日本人は気づきたくない、気づいても言わない。なぜかというと、この外国で書かれた禅の本は日本人にとって都合のいい鏡になっちゃってる。まあ、最近の日本でもそうですけれども、私のような外国人に取材が来て、日本のいいところをちょっと教えてくれとか、私たち日本人が忘れた日本の文化の素晴らしさを教えてくれと。で、そういう本とか、そういう主張が昔からあって、ドイツで戦後間もない頃に出た弓と禅という本があります。弓道と禅の関係について、オイゲン・ヘリゲルという哲学者が書くんですけれども、この人は1920年代に東北の仙台で弓の修行をして、それを戦後に本にしたわけです。この本はドイツでもベストセラーになって、アメリカでもベストセラーになって、で日本語にも訳されて、日本でも、まあ、鈴木大拙さんが流行ってた頃に、読まれてた本です。まずこの本の前半は弓と禅に書かれてますけれども、書いてるこの山田昌司さんもどうも弓をやってる、弓をやった経験があるらしいです。まず彼が書いているのは、このヘリゲルの弓と禅の中に出てくるそれがいる。例えばこの矢をいるときに、私が放っているんではない、私が的を狙っているんではなくて、それがいるという表現が出てきます。これがおかしいと。そんな表現は自分が長く弓道やっているけど聞いたこともないし、ヘリゲルに教えた阿波先生という人の他の弟子たちもそれを聞いたことがないという、本の中にも書かれてない、それがいるという表現はおかしい。で、まあ、同じようなことは道元禅師の新人脱落ということについても言われるんですね。道元禅師は中国で天道如来禅師から学んだことは新人脱落というけれども、中国ではこの言葉が伝わってない。如来禅師の功録はあるけれども、語録はあるけれども、その中にも新人脱落、身と心を脱落させるというか、脱落するという表現は出てこない。心の地理が脱落するという表現はあるけれども、新人脱落は出てこない。心から地理が落ちるというは全然意味が違う。道元禅師の聞き間違いじゃないかという 人もいます。あるいは道元禅師が勝手に作った言葉じゃないかと。いう話もあります。だからヘリゲルさんの場合も、なぜ他の弟子が聞いたことがない、このそれがいる、私ではなくてそれというもの、それ何か、それという言葉以外には表現のできない何かがそこで働いて矢が放たれる。どうしてそういう表現になったんだろうかと。で、まあ、山田さんが言うには、ヘリゲルさんはどうやら日本語がしゃべれなかった、アワーさんは英語やドイツ語がしゃべれなかった、単なるコミュニケーションミスではなかったかと、話が通じなかったからそういう話になってしまったんじゃないかと。で、これも弓と禅という本が、まあ、欧米ですごく有名だから、読んでいるとすごく面白い。あ、そうか、これだけ有名な本は結局コミュニケーションギャップの産物であったかもしれない。
ただこのそれがいるという話が結局座禅が座禅をするとか仏の偏りだとか、非修行に垂れありというところと同じことをおそらく指そうとしているから、これが間違いであった。例えばコミュニケーションギャップがそこにあったとしても、これが弓道の間違った解釈であると私にはまあ思えないわけですね。ですから確かに批判としては面白いんだけども、他にもたくさん面白いことが書いてある。後半では、楊安寺の石庭が果たしてきれいかどうか、著者が言うには私には全然きれいに見えないけれども、戦後になって急に楊安寺の石庭はきれいということになった。でもそれも誰か外国人がこれこそきれいと言い出したから、日本人もみんな楊安寺の石庭こそきれいと今騒いでいるけれども、本当にきれいだろうかという。でこの本の中にはまた、ブライアン・ヴィクトリアという人の名前が出てきます。このブライアン・ヴィクトリアは、欧米の禅の世界で非常に有名、日本ではずっと日本で暮らしている、アメリカ人なのか、カナダかオーストラリアか分からないけれども、ずっと京都に暮らして大学で教えている人ですけれども、この人は数年前に禅と戦争という本を書いてます。いかに、第二次世界大戦で禅僧たちが戦争に協力したという内容の本です。でその中に 沢木老師も出てきますし、鈴木大拙さんも出てきますし、発心寺でやってた原田曽学さんも出てきます。沢木老師に関しては禅に生きるという、まあ、堺徳元さんが実質に書いたけれども、自伝のような本の中で日清戦争の時に戦争で、腹いっぱいに人を殺したという、まあ、自慢話のようなものを引いたり、当時の大法理に載ってた戦争中に中国で爆弾落としたら、これは結局不摂政会が爆弾を落とすことになっている。要するに会議というものは殺してはいけないという何々なかれということではなく、むしろ現実をありのままに自分がなりきっている状態が会議ですから、戦争中に爆弾を落としてもこれは会を守ったことになっている、むしろ会の方からそうさせられているというそういう理屈が書いてあったり、何年前に出たこの仏教企画通信というのがあります。私の話もそこに載ったんですが、この中にも、一番最初に載っている原稿ではこんなことをですね、これは1941年昭和16年の12月のことですが、12月の10日か12、13日頃だと思うが、お寺で法要があり、当時説教がうまいことで知られた S 氏が、でこの S 氏となってますけど、この沢木老師のことですね、S 氏が要するに、真珠湾攻撃のすぐ後に戦争が始まって今までもやもやしていたものが取り去られてすっきりしたと、とうとうと述べているのを後ろの方で聞いて覚えていると書いてありますけれども、まあ、この話も他のどこかで読んだことがあるんですね。あのこの真珠湾攻撃の直後に、まあ、すっきりしたと同時に、それこそ身をも心も話し忘れて仏に家に投げれた行為なんだというふうに、沢木老師が紹介しているわけです。でこれを、まあ、特に欧米ではブライアン・ヴィクトリアという人が、
指摘して大きな話題になったのが今から20年ほど前です。日本でも前途戦争という題名で売られていると思います。で、私が当時このブライアン・ヴィクトリアさんをすごく、まあ、批判しているというか、じゃあお前はどうなんだというふうに私が彼に問いたんですね。つまり私からしたら、沢木老師は決して神様じゃない、凡夫で当たり前なんだけれども、じゃあこのブライアン・ヴィクトリアさんはどうか、私はどうかというと、結局聖徳太子じゃないけれども、お互いに凡夫じゃないかと。で、この自覚は私にとってはやっぱり大事で、それが欠けているのはやはり批判仏教だと。批判仏教の本を見ていると、私も凡夫なんだという自覚は全くないような書き方がされているんです。つまりブライアン・ヴィクトリアは、沢木老師は出家得度した僧侶である。出家得度する際に不摂生戒を受けたはず。そういう沢木老師が中国に渡って人を殺した、それは理解できないというわけです。ところが本人ブライアン・ヴィクトリアさんは私と一緒で、曹洞宗の僧侶でありながら結婚して子供がいる。要するに布団印会というのがあるんですけれども、皆さんが出家得の時に受けるわけですけれども、摂政と全く同じ重要性があるはずです。釈尊の時代はむしろこっちの方が一番最初にあったんですね。今は不摂政会が最初で、不中等会、盗んではいけないというのは次ですけど、昔はセックスが一番いけないことだったらしいんです。お釈迦様の時代ですから、律宗というの、これも図書室にありますけれども、昔の戒律が書かれている書物を読むと、一番最初にセックスしてはいけないと書いてあるんですね。一番最初の例は、お釈迦様の弟子になったけれども、長男で奥さんもいる、でも後継ぎはまだいない、子供がいない、で親に頼まれて、後継ぎだけを残してくれ、孫を作ってくれと頼まれて、仕方ないから一夜だけ戻って目をつぶって自分の妻を抱いたら子供ができたけれども、お釈迦様にそれはダメだと言われたというのが最初の戒律ですね。別に欲望で、愛する妻を抱いたのではなく、ただ家を絶やしてはいけないという思いだけで性行為をしてもダメだと。そこが一番お釈迦様の時代で大事とされた点ですね。で、もし僧侶、100年前の僧侶が出家得度して戒律を決定するのに戦争に行って弾を撃っている、それがわからないというならば、じゃあなんであなたが結婚して子供を作っていると反論されて当たり前と私は思うんですね。むしろ自分は、じゃあまずそこに答えなければいけない、それに答えられないなら、なかなか人を批判もできないじゃないかと。で、一回まあそういう疑問を本人に投げかけたけれども、答えてもらえないどころか、そこでブライアン・ヴィクトリアは道元禅師が首相儀の中で不摂生戒を定めているというような答え方をしたんですね。なぜかブライアン・ヴィクトリアさんの答えの中で、これは日本語では書いてないんですけれども、大人の修行の英語版では昔ホームページに載ってます。なぜかブライアン・ヴィクトリアは首相儀を引いてるんですね。
で、学者さんですから、向こうは学者さんですから、道元禅師の時代に首相儀はまだなかったということを分かっているはず。首相儀は明治時代に入ってからできたお経ですから。道元禅師を引用するならば、消防元祖から引用すればいい。おそらくこれは、樹海とか、出家苦毒かどこかに戒律も出てくるはずです。なぜ首相儀から引用したかというと、おそらく、これは私の考え方ですけれども、おそらく首相儀には不邪院会と出ているから。つまり首相儀は在家の人たちのために書き換えられて、明治時代に入って、不頓院会、セックスしてはいけないという戒律は変えられて、横島な院だけはいけない。つまり結婚して子供を作るのは構わない。要は自分だけのことは棚にあげて人は批判する。どこまでも批判する。で、それが面白くてたまらない。そういう精神が、まあ、ブライアン・ヴィクトリアにも感じられるし、先の山田庄司さんには感じられて、批判仏教はもろそういう匂いがする。だから読んでてすごく面白いし、勉強にもなるけれども、どこかそうならないように気をつけたいと思います。で、道元禅師の中にも超越的な部分がある。私からしたら全然構わないじゃないかと。むしろそこが大乗仏教が大衆にアピールできてた理由があると思いますし、それを全部落としてしまうと、要するにパリ経典の中に現れている仏教だけにしてしまうと、少なくとも私はあまりやろうという気持ちにはなれないような気がするんですね。もう一つ今ここに持ってきた本があるんですけれども、これは禅と戦争の今度は浄土真宗版ですね。要するに禅だけが戦争に協力したんじゃなくて、親鸞と日本主義という題名出てきますけれども、要するに親鸞の他力本願でも結局同じことが言えるわけですね。ですから、まあ、そこは批判仏教が指摘している重要なポイントでもあると思うんですね。あまりにもこの超越した私たちを超えた見えない力を強調すると、そして和の精神を強調すると、それが全体主義に結びつきやすい。ある時にはお国だったり天皇陛下だったり全体だったりして、とにかく文句を言うなと、みんなに従っていけという非常に危険があるというのも事実ですね。これは要するに、まあ道元禅師の庄子の巻でもそうですし、親鸞さんの他力本願もそうですし、悪用しようと思えばいくらでも悪用できる。それは事実です。で、ここは非常に気をつけなければいけないことである。それこそ批判仏教から学べる、まあ、大事なことだと思うんですね。もう7時半を過ぎました。最後には少し英語で話をしてから質疑応答をしようと思います。今日はほとんど行事を進めることができなかったんですが。So, today I read only a very small portion of the Gyōji chapter. Probably for most of you, this is actually the first talk on the Gyōji chapter. None of you have
heard all of these talks. It's been 4 years since I started with the Gyoji chapter. It's the longest chapter in the Shobo Genzo. There's two parts. The first half starts with Shakyamuni and a number of Indian patriarchs, and then Dogen Zenji continues with Chinese patriarchs. Then the second part starts with Bodhidharma, and right now in today's section Bodhidharma doesn't appear, but we're getting close to the end of the Bodhidharma section. So inside the Gyoji chapter, which is the longest chapter, the longest part is on Bodhidharma, and Dogen Zenji seems to be most identifying with Bodhidharma. And it seems that actually what is now the second half of the Gyoji chapter is what Dogen Zenji wrote first. So the original chapter in the beginning probably consisted only of the second half. So that was at the time what was most important to Dogen Zenji, but then he decided to also write the first half, which also has some very important content in the beginning. And then he's also talking about the Buddha that probably Dogen Zenji thought, well, I can't let the Buddha unmentioned. So I have to talk about the Buddha as well when I talk about how Buddhist practice continued from generation to generation. And the reason why Bodhidharma is most important to Dogen Zenji at this time is probably, he wrote this in 1242 when he was still living in Uji, south of Kyoto, but he was already contemplating to moving to the mountains of Fukui Prefecture, today's Fukui Prefecture, to build up Eheji, which was far away from the capital. And Dogen Zenji was of high birth. So his father died young, his mother also died when he was still young, but they were kind of part of the court. So he was of a high birth. It seems that he also had quite a lot of financial means, which allowed him to go to China, to make the trip to China. Basically, it was all his own money. Few people could afford to make that trip at the time, and Dogen Zenji was one of the few who made it. He finally found the answer to all his questions in China. After 3 years, he came back to Japan. But maybe to his surprise, when he got back to Kenninji, the first Zen temple in Kyoto, nobody really appreciated him coming back from China. And he said, I come back with empty hands. I realized in China that my eyes are horizontal and my nose is vertical. And that was his expression of the truth. I realized basically that truth is embodied by each of us. And nobody of the past monks in Japan, there had been Buddhism in Japan for 500 years, but nobody had actually been pointing to that. People had been transmitting the sutras, a lot of sutras, but the truth is not found in the sutras. So Dogen Zenji came back to Japan feeling that he's actually the first one who really woke up to the truth and embodied the truth. Everybody before him just brought teachings and practices and maybe Buddha statues and incense and Esai, who's credited with introducing Rinzai Zen. Well, he brought tea from China to Japan. Great, great to have tea, but Dogen brought nothing back. But nobody at the time seemed to appreciate that, and he didn't get a job at Kenninji. So after a while he left that monastery. He built up his own monastery in the south of the capital, but it seems there were difficulties and fights with the established major schools. So
at one point he decided to leave the capital, and I could imagine that there was a lot of discussion inside the Sangha at the time. I could imagine that some people around Dogen Senji said, well, maybe you should stay in the capital. Here's where you can have an influence. Here's where you can reach people. And if you go there to the mountain, you can preach to the monkeys, but yeah, they won't become enlightened. And you don't even know if you have something to eat, it's going to be cold. Actually, well, that's before I came to Antaishi. I think the same kind of discussion took place in Antaishi 40 years ago when they kind of talked about moving the place from Kyoto to the mountains here. And the young monks at the time, including the abbot who was only 33 at the time when he took the job from Uchiyama Roshi, they were really enthusiastic of leaving the city and going to the mountains and returning to the self-sufficient life that the Chinese monks supposedly practiced, and they would return to the roots and they would cause a revolution in Japanese Zen. But there were also a lot of people that said, well, wait a minute, I mean, none of you are farmers, you don't know how to do this, you don't even know if you can do it, and there's no financial support, if you need money you can't do takuhatsu. In the winter there's lots of snow. Who knows if you can really do it? Maybe it's better if you just stay here in Kyoto, and it makes it also easier for other people to come to the temple. And I mean, the Buddha, I think somewhere in the old sutras has said you should not reside inside the city, but also you should just camp where the last traces of cows are. So that means you shouldn't stay away too far away from the villages, because then you can't do takuhatsu. You would not be able to survive deep in the mountains. And I mean, the Buddha, he traveled from village to village, from town to town. He relied on supporters. So at the time, 40 years ago, when Kyoto moved from Kyoto to the present location, there were a lot of people said, well, maybe it's not such a good idea. And I could imagine that 800 years ago, when Dogen Zenji was contemplating moving to the mountains, a lot of people said, who knows, maybe it's not a good idea. And Dogen Zenji himself, he must have doubts. He died when he was 53, so probably he wasn't physically so strong. When he wrote the Kyoji, Kyoji was 42. So he moved to the mountains, and 10 years later he died. He might have felt actually that he's not physically too fit. And I think he's writing this part on Bodhidharma both to remind others and himself that there's more important things than being appreciated in the capital. The biggest part on Bodhidharma, what I've already talked about in the last couple of months, is about how Bodhidharma was actually born as a prince in India, but he made all the way to China. And he said for 3 years he had to endure the cold to travel to China, when actually from India to China it's not so cold. So probably there also Dogen Zenji is talking about himself. And when he reached southern China, he's greeted by the emperor, but the emperor doesn't understand them. The other monks don't understand them. Nobody realizes that Bodhidharma is actually the first one who's transmitting the Dharma from India to China. When actually over the centuries there have been lots of monks who had been transmitting Buddhist scriptures, and of course Dogen Zenji is aware of that, but for Dogen Zenji all the other monks who came before Bodhidharma, they were only transmitting the scriptures, they were not embodying the truth. Bodhidharma was embodying the truth, and he gave up the throne to go to China, but nobody appreciates that. The emperor doesn't understand him, so he's going to the mountains, sitting for 9 years in a cave in Shaolin to eventually find a successor.
And there again, in the mountains, Dogen Zenger writes, people didn't really know with whom they were dealing there. Nobody knew that there's a prince there. And even after Bodhidharma, there were some stupid Buddhist monks, as Dogen Zenger writes. Some Buddhist monks were so stupid that they will still go to India to look for the Bodhidharma, for the Dharma, when Bodhidharma had already transmitted it. And again, Dogen Zenji is probably there writing about the situation at this time in Japan. He has finally arrived back from China. He is there in Kyoto. And what do people do? A couple of others also go to China and say, oh, we also want to go to China. We also want to study the Dharma in China. And when they come back, they are actually treated to nice little temples in Kyoto, and Dogen Zenji is the only one who doesn't get his temple in the inner city. But then here in the Gyoji chapter, he's telling himself, well, maybe it's not about that. Who knows what I'm gonna eat there in the mountains? Who knows how cold it's gonna be in the winter? I certainly don't. In a section that will follow quite soon, he says, well, actually, the cold is not going to kill me. The heat is not going to kill me. What kills a person is the lack of practice. So what's important is the practice. What he's saying in today's section is, it's not a matter of course that you're encountered the way in this life. If you had been born in a different place, in a different time, you might never have heard about this practice, about this way. If that had been the case, even if you wish to invest your life into this practice, you had no way to do it. Even if you wish to give up yourself for the sake of the Dharma, you had no opportunity to do that if you were born in a different time or a different place. Now we have been born in a time and place where we have the chance to do that. We have actually encountered the way. How come that we think about, oh, maybe I should be in the capital right now, or maybe I should be eating better food if I go to Hamasaka and go to Nakake, they have all this nice choco pie cookies there. And what am I doing here staring at the wall? What I'm doing here sweating and working in the fields when I could have better at home? So according to Dogen, we've met the way, which is a miracle when you think about it. But now that we have met the way, we hesitate. We don't want to give all. And we say, well, but I have to care for my parents, but I have to do this, I have to do that. Well, at the end of today's section, he says, even sparrows and even turtles do more than that. Kind of, he's referring to old Chinese legends where a sparrow that was injured was saved by a young boy, and then the sparrow helped that boy later in life to make a career. And the same was true for a turtle that was saved and later helped the person that saved the turtle to have success in their life. So they were repaying their debts. And Dogen Zenji says, well, we have to repay the debts of the Buddha ancestors that transmitted this way. If it wasn't for Shakyamuni and the role of Buddhist patriarchs that transmitted this way, we wouldn't have the chance to practice it now. But how do you repay that debt? Simply by doing as they did, by give all yourself to the way, just as Shakyamuni did, just as Bodhidharma did, just as Dogen Zenji did. If we want to repay them, what we can do is just to do as they did. Give all we have to the way. Okay, so much
about today's part of the Gyoji chapter. If you have questions or comments, you're welcome. コメントがあれば何でもどうぞ聞いてください。いませんか。他のことについてでもいいです。Yes, please. If Dogen really came away from China, how come he's still referring to Bodhidharma? Isn't it this table-centered reference-looking kind of inquiry? Why not Buddha? Well, he's also, in the beginning of the Gyoji chapter, is referring to Buddha. But I think that the Bodhidharma story is closest to his own story, as I try to explain. The story of somebody who's made a long trip and is in the capital trying to spread the Dharma, but nobody wants to listen to him. And then makes the decision to go to the mountains to find at least one student. Hopefully. He can't even be sure that there somebody's going to find him in the mountains. He starts the Gyoji chapter of the story of Buddha. But I mean, the Buddha, wherever he went in India, he had supporters, he had listeners. So it's a quite different story. So, I mean, that would be the short answer, because the story that we hear about Bodhidharma matches the situation that Dogen Zenji was in 1242, when he was close to leaving the capital and going to the mountains. But why not drawing from himself? If he's awakened, rather than giving the example of Bodhidharma, why would he need motivation from Bodhidharma? It seems like he's looking for motivation to go to a cold place. He doesn't know if he's going to be okay there, if he's going to be able to farm there. Why not draw from the truth that he came with from China? Well, I mean, he is 42 at the time. Of course, I mean, you could say, why would he refer to anything? Why wouldn't he just say, I want to go to the mountains, that's what I do. But maybe, I'm not quite sure, that's only my idea, that I could imagine that Dogen Zenji even needed something to convince himself, or that he needed the story of Bodhidharma, that it helped himself. Maybe that's only my idea of Dogen Zenji. Maybe he didn't need it at all. Maybe he just used it as a skillful means to convince the people around him, because the story of Bodhidharma is what the people around him knew. And they knew, oh, you're right, there was this Indian prince who left the Chinese capital to go far into the mountains. Obviously now you're doing the same, so we're going to follow you. Maybe that was the whole story. But I could imagine that Dogen Zenji himself wasn't so 100% sure if he was doing the right thing. But then he looked to Bodhidharma and he found an example. ユニと禅の話なんですけど、道長さんの考え方をちゃんと分かったのかというのを確認したいです。それがいるというのが聞き間違いであっても、
別に間違ってはないからいいんじゃないかという見方なんですか。要するに私の中ではこのそれがいるというのは座禅が座禅をする身をも心も放ち忘れて仏の家に投げ入れれば仏の方より行われるというそういうまあ表現として受け取っているので間違ってないというか、いやじゃあその表現が間違いであればじゃあ他にどう言えばいいのか、そこは分からない。私は弓道をやったことがないので、弓道ではやっぱり自分が一生懸命この的に当てようとして結局はおのずからじゃなくて自ら打つのは正しいというならばヘリゲルは間違っているということになるんだろうけれども、まあ、藤田一生さんに言わしたら自らじゃなくておのずから要するにさせていただく、私がするというよりもさせていただく、これを、まあ、例えばドイツ語とか英語にはそもそもこのさせていただく、させられるという表現はあまりないので、それがいるというふうに表現しても構わないというか、なかなかうまい表現じゃないかと思うんですね。本当にこの師匠である阿波先生がどんな表現を使ったかわからないし、本人が生きていればこの表現であなたの言いたかったことはちゃんと伝わっているかどうか確認できるんだろうけれども、生きてないからわからないんですが、それがいるという表現はそれほど問題ないと思うんですね。あるいはまあ道元禅師で言えばどうやら天道如上の五六には新人脱落という表現は出てこない。ところが道元禅師の書物には出てきて、これはもう中心的な表現の一つですね。それこそまあ道元禅師の悟りの内容の表現として受け取られているんです。これが単なる聞き間違いであれば問題ですが、道元禅師が言うには本人に師匠に会って確認しているわけです。で師匠もいくら道元禅師が中国語が下手くそと言っても、その漢字で書いたり、ちゃんと道元禅師がそこで、理解したということが自分が言わんとしていることとマッチしているかどうかは確認できたはずですね。ですからそこで今まで天道如上が使ったことのない表現を道元禅師が受けたとしても、それを後に師匠に確認して、あ、それでいいんだと、おそらく天道如上は認めてたと思うんですね。ですからまあ、場合によってはそれは天道如上から一方的に道元禅師に伝わったというよりも師匠と弟子の共同作業であった可能性があると思いますね。だからヘリゲルとこの阿波先生の場合も、そこは阿波先生が日本語で伝えようとして、ヘリゲルさんがそれをちょっと師匠が普段表現しているとは違うこっちで形でキャッチしたけれども、もし阿波先生に確認していれば、あ、それでいいんだと言ってたかもしれないし、それは分からない。まあこの要するに山田庄司さんに言わせれば、この「それがいる」という表現はどこから来たかというと、ヘリゲルさんはたまたままあ良さそうな矢を打った時に先生は「それだ」と褒めた。それだ、それだ、それだ。でヘリゲルさんはそれがいるというふうに受け取って、このそれというものが私じゃなくてそれだというものが言ったというふうに受け取って、それがもともと間違いのもとだというふうに書いてますけれども、まあ私にはわからない。でもそういうふうに受け取ったら、なかなかまあ表現としてはうまいというか、十分、要するに私が座禅をするんではなくそれが座禅していると言ったって構わないと私は思いますね。
だから新人脱落をそういうふうに受け止めても構わない。そこを私は大して問題だと思わないですね。はい、他にはありませんか。はい。その今の話で言うと、そのそれがいるとか、新人脱落とか、はい、そういう、まあ、いわゆるその多分仏教の修行の中でそういうのがあると思うんですけど、そのそれとさっき言ったその戦争でのその仏教者たちが人を殺したりっていうのは、うん、例えばそれがいる先に人が行ってしまうっていうこともあるんですけど、多分そういう話するとき大体こう自味徳度先度多的な流れで常に話されるので、うん、まあ、その一般的に、うん、ですので、それはなんか例えばそう仏教と倫理とかそういう道徳とかっていうのは仏さん的にはどう考えてるの？もしかしたらその自味徳度先度多で救うのではなくて、うん、人を殺してしまっても例えばそれはその一つ仏法としては仏教としては正しいのか。うん、まあこの禅と戦争の中の鈴木大拙さんも大体そういう路線ですね。鈴木大拙さんも要するにその刀を使う時は敵も味方もなく、ただ刀がおのずと動いているみたいな、そういうのをどこかで書いてるらして、それをまたブライアン・ビクトリアさんが取り上げて、結局鈴木大拙さんも同じ穴の無人なみたいな。要するには気をつけないと、今ここの働きになりきってしまえば全くこういう差別区別もせずに今ここになりきると、おのずと諸悪魔草じゃないけれども悪いことができなくなるはずだという、人を殺しても天地いっぱいの力によって背中を押されて殺しているわけですから、それは天地いっぱいの命が天地いっぱいの命を殺すわけですから、まあ雨が大雨が降って土砂が流れて村が埋もれて多くの人が死んだら、それを殺生と言わないと一緒で、戦争もそういうふうに捉えると仕方ない、そういう仕方ない大いなる働きに自分が入っちゃったと。これはやっぱりまずいと私思いますね。まずいと思うけれども、じゃあそうならないように、要するにまあその、まあ、戦争もそう、戦争もあの大事なことだけれども、その具体的に今の安泰寺ではしょっちゅう出てくる話として、おのおのが安泰寺を作っていって、安泰寺を作るためにこうした方がいいんじゃないかとか、これがおかしいんじゃないかと自分から自分の意見を言わなくちゃいけないというところもあると思いますし、ただそれをいつもやったって議論が始まらない、終わらないので、時にははいと、ただはいで終わる場合もあるし、むしろその方でうまく収まることも多いと思います。まあ私がよく使っている話だけれども、あの皿洗いした後に皿をこの食卓の台のギリギリのところに置いたら危ないから真ん中に置いておけと言われた人や、別にここでもいいじゃないかと、落ちるわけないだろうと、いやいや真ん中に置いておけと、でみんなそれぞれの言い分があるけれども、こういう時ははい分かりましたと言ってここ置いておくとすごく収まる。で騒動では大概もういつもはいかいいえかすみませんで、下のものが上のものを敬えと、まあ生じの時も神を敬えと、死も哀れみと出てきますけれども、やはり
この場合ははいでいいんだけれども、いや私は違うと思うよという時はあると思いますね。安泰寺の場合とか、まあ社会においてもそうだし、戦争の時はそうだし、ドイツだったらあのホロコーストという例が必ず出てくると思います。ユダヤ人の、まあ多く虐殺されたけれども、ほとんどの人は反対、声を上げない。どういう時にただ単に我見を忘れてはいと、あのまあ随文記で言えば、あの墓の箱の中に蛇が入っているから、もうそれを参拝、その前で参拝するのをやめなさいと師匠に言われた時、いやそれは仏舎利だから大事だと、こういう時は自家我見を捨てて師匠に無条件に従えと言われるけれども、じゃあオウムの人たちが麻原彰晃に無条件に従ってサリの巻いた、これでいいのかと、ある意味では随文記に書かれたことをやってたんだから、なぜオウムの人のたち、オウムの人たちが批判されて、私たちの場合は師匠の言うことを聞いた方がいいとされているか、その違いは何か。何だろうね、何だろう、まあ一つはそのまあオウムの話になると、一つはそのだからこそ師匠を選ぶことも大事だということもあるし、まあ随文記をよく読むと、ただ単にいつも無条件にはいと師匠に従えというのではなくて、聞くべきことは聞きなさいと、あの本当に納得するまでは何回も何回も聞けというのは同じ随文記に書いてある。だからこういう話の後で必ずみんなに質問どうぞするわけです。何でもかんでもただはい分かりましたではなくて、疑問があればそれは聞くべきである。ただそこは批判、仏教に対する私の批判であって、ただ面白いから批判してみるとか、俺の方がもっと先を行ってるなという、そういうまあ学者にありがちな批判精神じゃなくて、本当にこれはどうしてもできないと思った時は、そこは行くべきだし、これは私はついていけないという時は反対すべきだけれども、その時反対しているのは自分の自我で反対しているのか、むしろそれこそ命を懸けて、例えば戦争に反対した時は、多くの場合は自分はそれこそ自分の身命が危ないわけですから、それは自我、自分の自我で戦争に反対しているのか、むしろ自分の自我を投げ捨てて、殺される相手だって同じ人間であって衆生の一つだから、それは自分が死んでも殺せない、そういう、それこそ菩提心で反対しているか、そこはよくよく自分で検討しなくちゃいけないところだと思いますね。ただ要するに禅ではよくそのなりきるとか、頭を手放して、天地いっぱいの命云々と言われるけれども、その落とし穴はあると思いますね。ただなりきって、今ここになりきって全てが解決されるとは私にはやっぱり思えないですね。かといって何でもかんでも自分の頭の中で納得するまでいつまで考えたって、その空はどこまで続くんだろうかということをわからないまでは飛ばないぞという鳥みたいに永遠に飛べなくなるという、それもありますね。そこは私の中でも未だに解決しえてない部分かもしれないんですね。あの、本の中でも一番最初の迷いものの全集計の中でも、この
聖徳太子のあの和の精神も素晴らしいけれども、道元禅師のあの軍に何軍に従いじゃなくて抜群軍を抜いて、そう、うん、軍を抜いてもエキナシというのもそうなんだけれども、そうじゃないんだという時だってあるはずだという。じゃあその線はどこに引くかというと分からない、分からない。私も別に個人的な意見はないんですけど、うん、まあ、今日のお話の中で言えば、そのまあ伝道話にあるような世法に仏法なきとのみ知りて仏に世法なしと知らずっていう、仏が行ずることは世法に見えてもそれは仏法なんだという、必要上に、まあ、生活上必要なことをやっているという仏法もあるんですっていう話の流れが弁当話にたまったと思いますけれど、うん、そういう必要な面で行じられていることと、それが修行として必ず必要だから行じられているかどうかの違いっていうのは、本当に人から見て分かるのかどうかっていう、まあ、結論としては私は分からないと思いますけれど、うん、本人からはそこの違いは明確かもしれないですけれど、人から見て分からない、だから人間として行じるところは、まあ、もちろん人から見たら批判するところもたくさん出てくるでしょうし、仏として行じてるつもりであって、それは本人として仏として修行を悟りを行じてるのかもしれないけれど、人から見たら批判すべきところはたくさんある、うん、でもだから人間として行じられてるところには穴はあるけど、みんなはそこで人間として一緒に生きていくんだから和を持ってやりましょうよっていう話なんじゃないかなという見方を今はしていますね。人間としてのまとまりと個人個人の仏としての修行っていうところの、まあ、違い、まあ、水平性と垂直性でもいいですけど、個人としての修行とみんなと一緒に生きてるという人間としての在り方のそこの線引きっていうのは、人から見たところではわからないから、まあ、例えば他人を見て水平的に人を見た時に、お前は修行ができてないんだっていう垂直の批判っていうのは、もうほとんど、まあ、批判仏教の件で道長さんおっしゃったように、まあ、的外れというか、自分のじゃあそこの垂直性、自分の修行自体はどうなんだっていうことを、もうそのまま返されてもおかしくないことに必ずなる、それは当たり前っていうことは、まあ、構造として、だからそこはもうお前は言えないだろうっていうのは多分誰にも当てはまるとは思います。でもそれが集まって修行してるからっていう話で、やっぱり問題はたくさん起こるんだなっていう印象、意見、まあ、感想を持ちました、ね、うん、まあ批判仏教の側に立てば、自分は完璧じゃないから人を批判するのをやめようというと何も言えなくなってしまうし、まあ日本にありがちな、まあまあで、そのもうみんな悪いだから、でそこから新しい働きが出てこない、だから自分はもうとことん間違ったことを指摘する、自分も間違っているけれども、まあそれは人に批判してもらおうと、過去の道元禅師といえども親鸞聖人といえば、もうとことん批判してしまえと、私が100年後200年後にとことん否定されても構わないという、そういう態度であればまあ構わないと思いますけれども、なんか批判仏教を読むと、なんかどうも自分は神様みたいな、なんかそこまで時間と使命を費やしていかに自分が上だということを強調しなくてもいいような、はい、あ、文章に現れたところに批判してるわけですから、うん、それは興味深いと私は思いますけど、うん、まあ、でもそういう精神でやっぱり人を批判するのは怖いですね。怖いですね、はい、まあ自分が批判されても構わない、むしろどうぞどうぞかかってこいというのであればそうだけれども、いいんだけれども、どうもなんかゲームみたいになっちゃっている、そういう批判ゲームを楽しんでいるだけ、そこがちょっと、うん。
物足りないというか、結局30年前に流行ったけれども、どう何になったかというとゲームで終わっちゃったような感じがしますね。むしろだから、この間道仙さんも言ったとにも言ったけど、その広沢哲也さんは、私が最初日本に来た時は全然まあ見向きもしなかった。その頃からもうたくさん本を出してますけれども、あまりにも分かりやすいから、こんな分かりやすい本の中に俺の参考になるようなことが書いてあるはずがないと軽蔑したら、まあ10年前からちょこちょこ読んだら結構いいこと書いてあるなとむしろ批判不況の方よりもこっちだから、まあこの超越と実存に戻ると、私は批判不況も面白いと思うし、あのこの親鸞聖人さんも道元禅師も私は素晴らしいと思うし、藤田一生さんはどこかサンガジャパンで書いたけれども、藤田一生さんも自分にとって親鸞聖人と道元禅師が大先輩であって、自分はその肩に立って仏教を眺めているというようなことを書いているけれども、そこはよくわかる、そこはよくわかる。ただそこも一歩間違いと、そういうことを言えるかどうかというか、要するに肩に立っているというよりは、自分はもっとさらに高いところで立っているわけだし、あの、まあ、この超越と実存の最後にちょっと出てくると、日蓮さんはどうかという、で日蓮さんに何で言及しないか、南沢の南沢なりに書くわけだけれども、多くの人は親鸞さんと道元さんは評価するけれども、日蓮さんはノータッチ、皆さんはそう言わないけれども、本音は怖いからというのもあると思うしその排他性があるから、日蓮さんを肯定すると自分が否定されるわけだし、でも否定もあまりしたくない、別に法華経が間違っているわけじゃないし、だからまあノータッチをするしかしょうがないというのがあるんじゃないか。だからまあ日蓮さんはほっといて、法然さんはまだ中途半端、最澄さん、空海さんは、まあ、南さんに言わしたらまだその超越のところがメインだから本当の仏教じゃない、でも道元禅師と親鸞さんはいい、結局自分の眼鏡を通してそれに語ったものだけを肯定してしまうと、批判仏教とそれほど違わない、結局自分の眼鏡にかなったものはよしとして、あとは捨てる。だからあのどうして、さっきもなんかの質問の中で、どうして道元禅師はダルマさんをあれだけ評価してよりどころとする、でダルマさんより以前の人たちはまだ仏教をインドから伝えてない、後の人たちは無駄な骨折りをしてインドまで伝え渡ったという話をするけれども、これは以前、まあ、ここで話したことなんだけれども、どうしてこの道に出会えたかわからないし、たまたま禅の道に出会っただけかもしれないし、それはたまたま道元禅師が日本で紹介したこの曹洞宗という価値 だけだったかもしれない。それはある意味では、なぜ自分はこの父とこの母のもとで生まれたかわからないけれども、たまたまこの二人だったかもしれない、たまたまこの二人なんだけれども、おそらくほとんどの人にとっては自分の母親は客観的見たら、まあどうしようもないおばさんなんだけれども、本人にとっては唯一の母親なわけで、世界で上から3番目だとか30番目では決してなくて、1番でなくちゃいけない。なぜかというと、たまたまなんだけど自分の母親だから。だから私たちがやっぱり道元禅師は
否定できないという理由はそこだという。それがたまたまであった道かもしれないけれども、道元禅師がなければその道はないし、ダルマさんがそれを伝えてなければ出会ってない。で、天台宗の人からしたら、天台智義がその人にとって同じような意味合いを持っているんでしょうし、浄土宗、浄土真宗であれば禅道であるとか、法然さんであったり親鸞さんであったりする。それをこちらが否定する必要はない。俺のお母ちゃんが可愛くて、お前の可愛ちゃんがブスだと言っているようなものであって、そのこちらとしてはこっちのお母ちゃんが一番だけれども、相手からして当然相手のお母ちゃんが一番で、それを否定する必要は何もない。かといって自分のよりお好みで、レディー・ガガと僕の母ちゃんが同じぐらい可愛いとか、いや、それはその、まあ、どうでもいい話なんだけれども、だから親鸞さんと道元禅師が特別に偉いというのも、どうもその、いや、気持ちはわかる。私もそう思う部分はあるけれども、まあまあ、いいんじゃないの。はい。すみません、まとまらないんですけれども。はい、すみません。遅くなりました。まだ質問ありますでしょうか、ありませんでしょうか。なければ終わりましょう。はい。長くなりましたが、お疲れ様です。主蔵無変性願土煩悩無尽性願断我慢無慮性願学仏道世間上世上無変